も別チャンネルです。安すぎて怖い通販サイトアリエクスプレス。気になるキャンプグッズ届きましたので、どんな感じか実際に使ってみたお話となります。これを全部つなげて、平らな地上に置いて、十字に置いて差し込む。んで、
広いね。うん。弾いてる。転んで。出ちゃった。熱っ。じゃあ焼けたよ。はーい。はい、ありがとう。いただきます。うわ、バイバイ。美味しい。はい、どうぞ。いただきます。うまっ。おいしい。これうまいね。やっぱ炭火で焼くと。おいしい。おいしい。じゃあ、ついて。ありがとうございます。めっちゃ醤油のいい匂い。よいしょ。このまま握ってかぶりついてよそう。はい。熱っ。うまっ。おいしい。塩味がすごい。赤。うまっ。ほこほこ。
だって。あ、48度ある。やばい、暑いはず。ぬるいでしょ。気持ちいいよ。私も半。なんか涼しいね。寝る。極楽極楽。あっち、おいで。あっち、おいで。おいで。あっち、おいで。持ってない。何も持ってあ、ない。おいで、おいで、おいで。早い早い。気持ちいい。ぬるいでしょ。これぐらいならぬるいの。ぬるいから大丈夫。こうしたら足バタバタしないようにね。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくです。